はい、どうも不明だよです。今回ですけれども、明日ですね、ステッカーブック開催ということで、超激アツイベントが開催されます。でこちらのイベントは何が熱いのかっていうと、スキルチケットがね、回収できます。1枚もらえます。これがね一番熱い。あとはレベチケもらえて、あとコインとかアイテムチケットとかももらえます。はい、コインは確か2万とか3万ぐらいももらえますんで、まあ、内容としてはね、めちゃめちゃいいと思います。報酬がかなり熱いで、ミッション系のね、イベントなんですけども、ミッションはそこまで難しくなくてですね、まあ、スキル1でもクリアできると思う、できるとか、まあ、できますので、基本的に自分よくサーバー化でやってるんですけども、スキル1で全然クリアできる内容になってますんで、ぜひね、回収してスキチケ取っていきましょう。でこれね、新ツムのみのイベントになるんで、あのぜひね新ツム回収してください。で10月27日明日ですね、同時にですね、あの新ツム確率アップが来ると思います。で今5体、確率アップが来ると思うんですけども、おそらく全部 4% か 5% なんで、まあ、4分の1か5分の1ぐらいの確率で、新ツムのどれかが当たる確率になると思いますんで、個人的にあの多分10連すれば必ず手に入るかなと、基本的に、まあ、それぐらいの確率になってますんで、まあ、30万でスキチケだったら、まあ、全然ありかなと。でかつ、まあ、報酬で2万とか3万とか入って、あとはレベチケとアイテムチケットとかも入りますんで、あのぜひね、はい、回収しましょう。でおすすめはね、マスカレードベルかな。マスカレードベルがあの発動が軽くて消去数が多分低スキルでも結構多いんで、おすすめかなと思います。あとはマスカレードラプンツェルもスキル発動が軽くて、まあ、消去系でね、使いやすいということでおすすめです。マスカレードエスメラルダもまあね、あの強くはないけど、ミッションとかはね結構簡単にクリアできる系かなと思います。でベルじゃメグはめちゃめちゃ弱い。でデレラはちょっと癖があるんですけども、まあ弱くはないんですが、スキル1だとね発動数が重いんで、あと効果時間が短いっていうのもあって、あまりねおすすめできないかなと思います。はい。でちなみにマイク&サリーですね、こちらももうあの対象になりますんで、もしねマイク&サリー持っていればですね、新ツム引く必要がなくてですね、これでクリアすればいいかなと思います。はい、という感じで、まあ、新ツムの対象はね全6体になりますので、まあ、必ず、はい、スキチケ回収していきましょう。あまりにコインがなさすぎてきついっていう方はあのもうスルーしていいと思います。まあ、それはなぜかというと、まあこれからの新ツムはね、まあ、セレボピックとかもそうですけれども、まあ、先日ね三が日に向けて今から準備しましょうという動画を上げたと思うんですが、まあ、そちらに向けてね、コインを貯めていっていただきたいっていうところもありますので、まあ、そこはねちょっと自分の力量とあのコインと相談してですね、ステッカーブックの参加を、挑戦してみてください。はい、という感じで、今回はね明日ステッカーブック始まりますよという、まあ楽しみですよという動画となっております。で明日ですね、まあ簡単に多分まんまいけると思うんで、まあ、前回のね流れるつむつむはくっそ難しかったんですけども、まあ、今回のスペシャルステージはジュエリーつむつむということで、大中小の、宝石が落ちてくるんですけども、まあそれはね多分結構簡単やと思うんで、前にね多分出たと思います。で あのね多分消去数、例えばマスカレードラプンツェルとかだったら多分ね60消去とか50消去ぐらいいくんじゃないかなと思います。でマスカレードベルに関してはおそらくタイムボムが 4つ狙えるような消去数になってくっそ強いと思うんで、はい、ちょっとマスカレードベルをね使ってみたいと思います。ワンプレイやって、それでね、動画を締めたいと思います。まあ、練習がてらですね。まあ、練習するまでもないかなと思うんですけども、まあ、タイムボム4つ狙えて、かつ真ん中の消去が多分30、40ぐらいいってしまうっていう、この、スペシャルステージなんで。てか、そもそもスペシャルステージが激アツすぎるんで、はい。あ、でもさ、これ、16とかか、それだったら多分、30消去ぐらいしかいかないかな。30いけばいいかなぐらいかな。でもデカツムとかが集まっちゃえば
全然いけるかなと思いますけど。はい、マスカレードベルは消去数がね、まあ、4つ分かれちゃ、あやべ、分かれちゃってるんですけども、まあね強いんで、まあ、何が強いかというとコイン補正がめちゃめちゃあるんでいいっすよ。って言うて俺全然ダメだな今。この2もね、まあ6000枚平均はちょっと厳しいかもしれんけど、まあ6000枚近く稼げる積むなんですが、今絶賛4000枚も稼げそうにないんで、まあが稼げなくてもね。はい、でも消去数って単純な消去数的にはさ、ラプンツェルの方がやっぱ簡単なんかな。そこら辺がねいまいちパッとしないと思うんですけど、まあ、その辺もね、どれがおすすめなのかっていうのも、まあ、実際やって、紹介していきたいとは思いますけど。え、これマジで4000万いかないじゃん。やばくない？全然4000万いかないんだけど。俺、まあ、ナメプしすぎかな、さすがに。なぞるスピード遅すぎだもんな。待って、さすがに4000枚いこう。4000枚いかないな、これマジで。え、大変下手くそなプレイ申し訳ございませんでした。どうなんだろうな、マスカレードベル。でもマスカレードベルはね、まあ見ての通り多分周りの消去がボンブ発生しないぐらいの消去数なんですけども、まあ、中積む大積むが来るんで、まあ、そのおかげでですね、タイムボム狙いつつ、大消去も狙えれて、コインプラス補正もあるんで、多分めちゃくちゃスペシャルステージ強いと思うんで、まあ、これでやっていきたいと思いますけども、ラプンツェルもね、まあ、おそらく強いと思いますんで、まあ、その辺も、ぜひ、今まだ新積む引いてない方は引いてね、ステッカーブックをね、まあ、挑戦してみていただきたいなと思っております。まあ一番きついのデレラかもしれないですね。発動数が激重なんで、やっぱラプンツェルかマスカレードベルがおすすめかなと思います。はい、ということで、今回はねこれで動画終わりたいと思います。ステッカーブック明日頑張っていきましょう。はい、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネル登録高評価よろしくお願いいたします。それではバイ。身に包まれ、くじけそうでも今日よ。